してみてほしいの。ダーリン、あなたは私の言うこと全然聞かない。あれほどやめてって言ったタバコもお酒も毎日スタッフの中一日たりとも隠さず、肝臓やられておしゃべりになっても看病してあげないんだから。あやこういう手事も聞かない。あなたのハートは真っ黒です。言いたいことは言わないし、行きたいとこからやりたいことまで決めてる癖してたんまにさ。そんなのバカみたいじゃない。言いたいことがあるならさっさと言えば。いつも思わせぶりな感じで、そして欲しい感じで、わざと口にしないのずるくない？バカじゃないの？お願いだに見て聞いて、欲しいのは形のないもの。バカにしないわ、見て聞いて、覗いてよ瞳の奥の方。全然知らないわ。あのけなげに見つめてきたのに今ではすっかり知らんぷり。知らんぷり。ていうかそれってあぐらかいてるだけじゃないんですか？ぶっちゃけ人好きさんのあなたのおかげで私のハートはボロボロです。釣れない時も釣れないし、そっちがなかなか言い出さないからいつも私が食ってるじゃん。ねえ、なんだかバカみたいじゃない。そうじゃない、そんなことしてちゃおかしいの。どこか足元見てる感じで、寝踏みされてる感じで、何それ。駆け引きやな勝ち負けじゃなくない？そういうめんどくさいことしてるからめんどくさいことになるんだよ。この熊だにね聞いて、鉄の戸は飾りじゃないのよ。よそ見しないで、逃げないで、触ってよ心の奥の方。一瞬のことじゃない、うねっとりしてはくれないの。言葉にできない。